今日のワンコ。今日一日のご褒美にまるでこたつで検索。仕事探しはエンディード、バイト探しはエンディード。やってみたい仕事ってある？ルセラフィ。なんだろう。仕事バイト探しはエンディード。夕方なのにスルスベ？どうして？私どもは超ワクワクする未来をどういう未来？ AI で心から安心してくつろげる未来を作ります。超ワクワクするじゃん。どういう顔？キャノン